リリースを前で離せって言われたことありませんか？でこれは一筆の感覚を持っている選手がやってしまうと余計に悪化していってしまうんですね。リリースポイント前ですね。前だとこんな感じで投げることになります。いわゆる手投げっていう感じになりますし、今こんな感じで、右下ですね、引っかかりやすくなっちゃいます。でリリースポイントがなんかパーになったりとか、投げてて気持ち悪いって感じですね。もうかなり手先で投げることになって、下の下半身の力も全然使えないですし、ちょっと極端にやりましたけど肘が下がって投げることになります。